皆さん、こんにちは。ゴールド TV です。今日は山本さんに代わり、私、古川が進行を務めさせていただきます。解説は、コモディティインテリジェンスの近藤正代さんです。近藤さん、よろしくお願いよしろしまくお願す。いします。はい。今日風が強いね。ちょっあ、そうと、ですかね。ちょっと、もう、週末から朝なんはか寒肌かっ寒いようた。な感じはす、そうです寒いね。はい。寒い。今寒いで日はす肌寒ね。いです。はい。はい。体に気をつけてくださそうですね。テニスも寒いと、日向ぼっこができないですね。午後からやるんだけどね。あ、やるんですか。はい。だんだん上手くなってきてね。やらああ、れいいる。じゃないですはい。か。試合があ るから年をね。重ねることに。うん。あ、試合があるんですか。29日とうん。5月2日と、はい。うん、すごいじゃないですか。勝ち進んでください。どうしよう。5月4日もあるんだけど、まあ、とにかく。応援してます。ありがとうございます。はい。それでは最初に今日のメニューからお伝えします。はい。金については日本の金需要について。プラチナについては、メインは水素燃料電池の開発推進についてですね。まあ、コンピューター、量子コンピューターを使ってやってるということですね。原因については、原油の供給ピーク論についこれ、て。日経新聞ですね。まあ、ベルタスですけど、はい。以上が今日のメニューとなります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは最初に日本最初の金貨ということでそうすでね。すね。なかなか見つかってなかったんですけど、昭和12年です。その戦前ですけれども、西大寺の1キロほど離れた生駒山の山麓から、この写真にありますような皆既焼宝って言うんですかね、これが31枚見つかりましたということでございまして、こいつが最初の金貨だと言われております。天平保持4年、760年、大仏建立とほぼ同じ時期に、この金貨が鋳造されたと。まあ、地金そのものは韓国、あるいは大陸から渡ってきたものだと思われますが、鋳造されたのは日本で最初の、通貨でございますが、実際に使われた形跡はないようでございます。ということで、皆既焼宝ってのが、日本最古の金貨でございます。でござけどいま実際しにて。は使われなかったわそうけでですすね。ね。流通するほどたくさんはできなかったんでしょああ、そういうことですう。ね。お飾りだったんだと思いますね。日本の金価格でございますが、1697円っていうのは4月14日ですけど、これ過去最高値ですね。先物市場における過去最高値でございます。ずっと上がってきて、ちょっとこのところ、また、反落してますけどね。まあ、あんまり一喜一憂せずに、ゆっくり、少々下がることは覚悟の上で持ってたらいいんじゃないかと思いますそけうですど。ね。ニューヨークの金も、4月13日に2063.4ドルという、まあ、過去3番目ぐらいですかね、の高さの値段になってますけれども、このところ急落してまして、1.4ドル安の2207ドルになってますと。あ、もうちょっと下がってるのかな、このそうですね。2000ドル割れてたはずですね。確か。ドル。そうですね。値段が違ってますけど、まあ、そうですね。ちょっと1日前かもしれません。あ、19日になってますね。19になってます2日か。前、2日前になってますね。あ、そうですね。直しときましょうかね。まあ、とにかくそういうことでございます。日本の金需要というワールドゴルフ監修から出たレポートですが、なかなか日本のことを喋られるのは滅多にないことでございます。で、中国かインドだけなんですけども、日本のレポートが出ました。これが書いてあるのは賃上げが今年は上がるだろうと。あとでグラフが出てきますけれども、過去30年で最大の賃上げ幅になるだろうということで、まあ、政府も、いわゆる経営者の方もですね、賃金上げないと物価が上がっていっちゃって、大変また消費が減っちゃうと、そうすると景気が悪くなると、こういう循環になっちゃうから、経営者も賃上げしてくれという要請に対して、経団連等も、ご来館と賃上げをした方がいいと。いわゆる消費を上げるためには、給料を増やさないとか、ここ十何年間、賃上げがなかったわけですから。ということで、今年はちゃん、
1993年以来最高となる 3.8% の賃上げで合意しましたってことでございますね。ということで、ここのところで非常に大きく上がってますと。ベタベタ。2000年ぐらいからベタベタですね。もう全然賃もうずっ金と上がる。2%以下だったわけですそうね。ですね。もういわゆる昔で言うとベースアップだけだという感じです。ですから、まあ、これでようやく物価上昇率に追いついたかっていう話ですが、ただ、物価も一緒になって、まあ、これ後から言いますか、物価も一緒になって上がってますので、次のそう、ページここに、ですね。まあ、ファーストリテイリング、ユニクロですね、ユニクロとか、ニンテンドーとか、トヨタとか、パナソニックなどの、賃金を引き上げが非常に大きくなってますと。まあ、中小企業の方はなかなか難しいかもしれませんが、大手の企業は賃上げがブームになってますということでございまして、しかし、インフレでございまして、物価が上昇しているのは、まあ、皆さんが肌身に感じていることじゃないかと思われます。次のグラフがインフレでございまして、赤いのが、いわゆる、全国消費者物価指数の食品とエネルギーを除いたものでございますが、このところに来ちゃってます。こんなに上がってます。で、もう4%近いですもんね。まあ3.5%ですか。物価が上昇したと感じる人、感覚なんですけども、この2006年、2007年ぐらいですかね、そこと同じぐらい多くなってますと。もう50%以上の人が物価が高くなってると感じていそるうでと。すね。何でもかんでも上がってますからね。そうですね。最近で何か思ったんだけど、何か感じたんですけどね、何だったっけ、忘れちゃいましたね。まあ皆さん体感してらっしゃると思います。銭湯の値段も500円になりましたからね。そうですね、500円ですからね、今、東京はね。455円からね、500円になりました。まあ、黒田さんはもう、最後っぺで、結局2%の、インフレ率と言ってたんですけど、実際は2%を超えたんですが、黒田さんが望む、いわゆる、物価だけが上がって賃金は、まあ、とにかく今のインフレっていうのは、物価っていうか、黒田さんの目標としていたインフレ率とは違うんですね。いずれにしても、もう3.5%上がってますから、日本は特に資源輸入国でございますので、物価の上昇が、消費者物価指数がこの赤い線でございまして、輸入商品、サービス、賃金はこの緑色のところだけですね。その他の要因ということで上がってますということでございます。日本ではやっぱりインフレと、もし景気が悪くなればですけど、まあ日本は金利が上がってませんから、海外、アメリカの急激な金利の上昇というリスクは今のところないですけれども、まあ、今後景気がどうなるかなんですが、もし景気が後退する、まあ、世界的な景気が後退するリスクが高まってますので、そういったことで、日本も影響を受けるとすると、スタグフレーションになりますと。つまり、インフレでかつ不景気だという状態にもしなるとすると、過去の例で言いますと、金の投資が広がりますと。日本もそういう形になるかどうかわかりませんが、過去の例でいきますと、スタグフレーションだった時の日本の円建ての金の価格は、左から3つ目ですね。この枠の中の一番左の金が一番高いパフォーマンスを8%ぐらい上げてますと。デフレの時はもっといいですけどね。まあ、いわゆる不景気の時は金が一番いいんですけれども、他の時、ゴールディロックスっていうのは、まあ、どっちつかずの状態ですね。どっちつかずの状態の時は、金は全然マイナスですと。他に良いものがいっぱいありますと。だけど、景気が悪くなると金が見直されてますと。これは日本でも同じでございますということでございます。
円建て金は、今年は非常に日本の金は高くなってまして、過去最高値をつけておりますけれども、こういったことで、もっと景気が悪くなったりしますと、この良い高値の金価格は維持されるのではないでしょうかというのが、ワールドオールカンスの見立てでございます。よいしょ。これは、これまでの1919年からの金の価格の歴史ですけども、非常に高いですね。ということで、企業の金はおしまいでございます。何かご質問ありありがましとう。たら、よろしくお願いします。YouTube のコメント欄にてお願いいたします。はい。金はこれにて終わりにしたいと思います。続いて、プラチナ、原油について解説していただきます。それでは一旦失礼します。